チのセミファイナルを行います。まずは青コーナーより大地選手の入場です。続きまして同じく青コーナーよりトールライファチーソベ入場。180センチ、80キロ、トールこちらちょっと右手のお客さん、もうちょっと後ろに、お願いします。入場しますので、選手が入場するとはほぼ映りますから危険ですよ。続きまして赤コーナーより山田元気、ブルーアーマー拓也、気合い抜けチャンコビの入場です。関西元気放出協会パーリー
マッチで行います。さあ、気合い入れてえっちゃんがガウンを脱がないんでなかなかゴングが叩けません。いや、これどうするんですか、味方攻撃していきなり試合前から完全にえっちゃんが煽るし、本当。さあ、ゴングはいつなるんですかね。なりませんね。さあ、始まりました。セミファイナルの6人タッグマッチであります。さあ、この6人タッグマッチ、コーナー3対3のチームでありますけれども、まずはマスクマンが大事、そして白い体、今、えっちゃんにいきなりチョップを受けたのが、味方にチョップを受けたのが山田元気君、これ、山田元気君、そこら辺は見てる普通の人じゃないですか。大丈夫ですか。そこら辺の人ですね、プロフィールをね、見ていただいても分かると思うんですけど、163センチ、65キロと、決してね、大きくない体で、大きくないんじゃなくて、小さいんちゃいますか、これ。そうですね、一般成人男性と比べれば、平均下ですね。この人、学生ですか、それとも働いてるんですか、それとも何もしてない人。本職は本業はね、学生なんですけれどもね、見ての通りね、元気にあふれる男なのでね、これ、元気っていうのはリングネームですか、本名ですか。これはね、リングネームなんですけども、関西元気放出協会を、未来の将来を担う若者の代表ということで、元気の名をもらって、この彼は首位にデビューしました。元気君、さあ、デビューしたばっかりなんですね。そうですね、デビュー3戦目です、4戦目ですね、朝試合してますので。さあ、4試合目か、元気も第一選手もまだそんなに数をこなしてないんじゃないですか。そうですね、昨年、ちょうどデビューした、上本町でデビューしまして、上本町でデビューした。ちょうど1年ぐらいになるんですね。なるほど、さあ、お互いにまだまだ若手といったところでありますが、さあ、この出ました、黒い冷蔵庫みたいなおっさんがブルアーマー拓也。さあ、どう考えてもこの体、そしてこの髪型、片木の人間じゃありません。ただね、トール選手もね、なかなか黒いですね。トール選手も黒いですけれどもね、トール選手、ちょっと手がってますね、これね。なんか塗ってるんでしょうね。塗ってるのか、雨に濡れてきたのか、おしゃれに気を使う男ですからね。これ、自分でかっこいいと思ってますけどね。初めて見るんですけど、これね、いやー、敵コーナーの大地君がリングを袋に必死で、それが面白かったですね。ワンパクって言われますよ。さあ、色が黒いぞ。これワンパクですね。これワンパクっていうんですか、これ。さあ、いきなりエルボーファイト。ただのおっさんであります。さあ、ゴールデンウィークの休日のお父さん、あなたは生駒三条遊園地に行ってください。何ですか、拓也ちゃん相談室って。知りません、そんなの。さあ、タックル。しかし、でかいですね。この時が相談室というやつですね。知りません。わかりません。さあ、これで聞いてるのか聞いてないのかもわかりません。おそらくトールの方聞いてますね。ねえ、トールの方が聞いてますか。確かにタックル合戦ではお前には勝てんかもしれない。でもな、よく聞くと腕相撲やったら俺は自信があるぞ。さあ、いきなりプロレスとリング上で腕相撲対決。ちょっと待って、トール選手ポケット掘ってませんか。明らかにこれ自殺行為ですよ。プロレスやりに来たのに腕相撲やらんのいいじゃないですか。腕の太さ違いますからね。なるほど、なるほど。これ頭とかいってまたタックルいってますからね。さあ、おかしいぞ、これは。振り出しに戻ってしまいましたね。戻ったら差して出ました、気合い流拳えっちゃん。さあ、気合い流拳えっちゃんに対するは、これはライパチ磯部。さあ、ライパチ磯部ってどういう選手なんですか。そうですね、ライブで見ての通りね、不摂生な男ですね。彼がこれをと見ております。
なるほど、腹が出てる。なんかね、相当体重乗ってますんでね、その体重が高いですね。なるほど。ライパチのライパチというのはライトで8番目ライパチということですか。はい、そうです。野球用語で役立たずという意味ですね。なるほど、役立たずの役立たず磯部君、そしてそれ以上に役立たずの気合い龍拳ちゃんであります。おっと、代表なのに言っちゃっていいですか、そういうの。だってね、さっき元気君にチョップしてる時点で頭悪いのバレてるじゃないですか。ね、そうですね、講習の面前にさらしてしまいましたね。さあ、気合い龍拳めっちゃんトレーニングの質おっとヒップアタック。さあ、腰中四郎もびっくりであります。さあ、そしていきなり大地と徹がコーナーに。さあ、危険ですよ、危険です。お客さん逃げてください。えっちゃんのアホが映ります。危険です、危険です。お客さん逃げてください。これお客さん逃げませんね。本当に危険なんですよ、これね。まだね、おっといきません。銀行側でチョップラップが繰り広げられて、いや、もう何が危険ってね、怪我しても我々責任持てませんからね、本当に。舞台をね、大きく見ないといけない。これは1番で180円で買ってきたブロック目。危ない。おっと、さあ、ダメだってこれどこにいいか分かりませんけどね、陸上ではとんでもない茶番が行われています。当然プロのリングを入れてほしいですね。明らかに180円で買った発泡スチロール。これ言っちゃいけないって言われてるんですよ。そうだったんですか。これね、見たら分かるでしょ、これ。すいません、UFJ コール、何かよくわかんない。今日は銀行が休みだ。ATM は稼働してますよ。ATM が危険です。お客さん、警察には電話しないでください。これアコムか何か来ますね。危ない危ない。ハイハイタウンの皆さん、ごめんなさい。ハイハイタウンの事務局の皆さん、ごめんなさい。これは見てみるふりしてください。いや監視カメラで映ってますからね、それは心配ですね。おっと、トールは3万円ぐらい下ろしてきましたか。いや、どうやら現金は手にしてますからね。おっと、これはどうやら口座にお金がなかった。残念だ。なんとも残念な結果ですね。残高がなかった。さあ、そして気合い龍拳めっちゃんが何をするのか。これは完全に場外。レフェリーカウントも数えてない。そうですね、どこを調べればいいのか我々も分からない状態ですからね。なぜか第一は艦長、完全に子供の喧嘩。今日は子供の日。いや、ブライバー高い選手ね、やはり右手直強ですのでね、攻めるから鍛えることもできない肛門を。なるほど。しかないですね。さあ、肛門は鍛えることができない。さあ、子供が見ている。やめてくれお父さん。すみません、何がどこで行われてるか分かりませんが、とにかく選手から離れてください。さあ、これはステージの上ではなぜか四つん這いだとラリングの上であるんですね。さあ、これリングの上で構造が壊れて、おっと、肛門から出したらなぜかライパチの口から火花が出た。直腸、いい食道のそれぞれの通って。なるほど、このピュアな彼の直腸を取ったんですね。そうですね、汚いですね。さあ、これね、我々ね、これ舞台から見てますけれども、おそらくこれハイハイタウンを作った人であろう偉いさんの銅像がじーっと見てますね。なんかシュールな光景ですね。あれは今のこの、ハイハイタウンを作った偉い人は今のこのクラッカーを見てどう思ったのでしょうかね。いや、大阪のね、発展をね、喜んでるんじゃないですか。なるほど。さあ、危ないぞ。さあ、鉄柱に、あれ、わざと鉄柱にぶつかってきましたね。あれは割とね、UFJ の壁にぶつかると思った危険ですからね。まずガラスですからね。そう、あれはあえて鉄柱にぶつかっていきました。あれ割れると10万しますからね。そうですね、その前にお客さんが出てますからね、お客さんも危険ですよ、本当に。特にね、子供はこれゴールデンウィークの思い出とかで演技にかかると大変なことになりますからね。この先生が嘘か言ってたと言いますよ。確かにね。さあ、そして大地が捉えた。これはもう元気君を攻めて、さっさと終わらせるしかないですね。あれ、試合の権利、エッチャンとライパチでありませんでしたっけ。いや、もうこれまではもうレフェリーもそんなこと忘れてます。さあ、エッちゃんはもう自分にコールに無我夢中。すみません、元気君ピンチなんですけどね。エッちゃん、本当こういうところが脳みそが足りてないですね、本当に。さあ、甲子園の面前にチームのヒットをまだあらわにしてしまいました。本当にね、小方さんの細胞を分けてあげてほしいですよね。さあ、リングの上がね、山田元気の元気がなくなりつつありますよ。そうですね。さあ、山田元気の元気はなくなった。さあ、頑張ってほしい普通の人、山田元気君。いかに元気といってもね、やはりね、1回のグリーンボーイですからね。そうですね。
さあ一応カウントは3は聞いておりません。さあ聞いたら楽になるんですけれどもね。ですがね、リアルで目は死んでないってやつですからね。これね、各チームを組んでるえっちゃんと拓也が怖いっていうことでしょうね、きっとね。そうですね、やはり、まあ、エッチャんもエッチャんもそうですけどね、タクちゃんも相当怖いですからね。そうですね。さあやはり案の定捕まったのは山田元気。さあ、その冗談ですね。さあボールはコーナーを抑えていって、完全に山田元気のローンバトルになっております。さあ山田元気をロープに振って、さあこれでお互いにエルボードロップ。さあラリパチそれが何か言ったけどよくわからない。さあラリパチ磯部は何をする。おっとなんだこれはトールがおぶっておいて、体重が倍タウンであります。90と80ですか。そうですね、170キロ。これはでもね、通常の170キロの3倍ぐらいになってると思いますよ。10分経過、10分経過。さあ山田君頑張ってほしい。さあ完全に山田君は捕まった。コスチュームにも金をかけない山田君。そうですね、元気にね、頑張れ元気って掛け声してほしいんですけど、なんかボクシングのイメージですね。頑張れ元気、どれだけの人が知っているのか。さあ知っている人は30歳以上であります。さあ頑張れ元気。さあシュッシュッシュと声がするのでありましょうか。エルボー、いいエルボーですよ。頑張っております。さあ頑張れ。おっとボール、大人げない後から元気に謝れよ。さあ大人げないトールのブレーンバスター。そして逆エビ型でエースライやりすぎじゃないですか、これちょっと。これはエースライ、これは腰を言わしてしまう。まだまだ若いぞ。これで元気君の腰が裏入れると本当に日本の少子化対策が危ない。元気君2試合目ですからね、もう3試合目になるんですよ。元気君、君みたいな男の子が未来の日本を支えている。元気コード、元気コード。さあ元気。さあ皆さん、元気にね、そうですね、少しだけ元気を分けてあげてほしいですね。さあ元気と言っていると、もう北河内地方の、国会議員ね、やる気元気なんとかっていう人を思い出しますけど、ピンクのスーツですね。さあピンクのスーツの岩城議員が言ってしまいましたね。問題ないんじゃないですか。さあそして元気頑張っているがトールが大人げない。もうちょっとプロレスしろよお前。さあドロップいいぞ元気、いいぞ元気。えっちゃんお前は何にもやってない。さあえっちゃんお前は何にもやってないぞ。さあタックル、さあチョップ。さあ今までためた力、サボってた力を一気にぶつけるか。さあえっちゃん今ちょっと考えた。なんだ今のはよく見なかったことにしてください。いやでもね、気合い抜けエッチャー選手得意技がね、美味しいところですからね。なるほど、気合が空回りであります。気合抜けえっちゃん、汗なのか雨なのかよくわからない。またお客さんのコール、お客さんを盛り上げる。これ出ますね、あれ出ますよ、あれが。解説しましょう。今のはなんか BSE バーニングスカイオブエッチャーという得意技ですね。上級病ですか。バーニングスカイオブエッチャーです。なるほど。でもね今ちょっとトール見てましたね。ちょっと見てましたよ。ということはまだちょっとトール見てるので、さあチョップ。いやあれを飛ばしたらねレスラーじゃないですよ。そうですね、えっちゃんはチョップ、そしてトールはエルボー。さあえっちゃんがチョップ、そしてトールがエルボー。さあチョップとエルボー、チョップとエルボー。お正月の餅つきにはまだ早い。さあそしてそのままスープレックスに投げるか、汗で滑ったか。えっちゃんそのままこうで、さあロープに振る。さあそして後頭部にキック。この時に今足も滑ったんですけども、うまく体勢をね整えましたね。うまいですね。えっちゃんのただでさえ弱い脳細胞が、さあそしてそのまま投げたスープレックス。ハーフネルソンスープレックスですね。ハーフネルソンのスープレックスで投げました。さあえっちゃんから、さあそして右手でタッチするふりして左手でタッチがえっちゃん。なんでそこでフェイントを入れるんでしょうか。わかりません。さあ黒道ボーイ、黒道親父出てきました。黒道親父のブルーアーマー拓也がラインパチンそれにチョップ。
いやー、拓也選手もね、大人げないですね。さあ、なんだあと全体重128キロをぶつけていった。さあ、そして危ないぞ、128キロがタッチアップです。カウント 2.9673。さあ、タッチのスプラッシュ、これも得意技の一つですからね。でもね、タッチャーのスプラッシュかわされたらもうタッチャーの技ありませんからね。ですからね、あれだけ肉体があればね、それがもう十分武器ですからね。なるほど、タッチャーもう一度いってほしい。さあ、これは波をかわしたライパチがもう一回かわした。そしてライパチがゲット。体重乗せましたよ。乗せました。さあ、元気君、別にカット、元気君のカットがふにゃっとしましたね。いや、もう元気に溢れてますから仕方ないですね。なるほど、ちょっと元気になったか、元気君。さあ、元気君、頑張れ頑張れ。さあ、第一もまだマスクマンですけど、若いですからね。これは試合の権利が移ったという解釈でいいでしょうか。いいでしょう、きっと。さあ、そこら辺はアバウトであります。アバウト。さあ、フィッシャーマンズスープレックスか。15分経過、15分経過。15分経ったぞ。さあ、もう一回、元気なドロップキック。元気はいつも元気いっぱい。そうですね、技が少ないのに、ちょっと大切に使ってますね。そしてフィッシャーマンズスープレックス。タイムが長い。カウントが入る。おっと、ライフは違うカット。さあ、元気ももう技がない。さあ、そしてここでタッチ権は移ったか。さあ、ここで誰だ。さあ、ここで2人でブルーアーマーがここでダブルラネット。なんと力強いでしょう。さあ、すごい黒い冷蔵庫が飛んできた。さあ、そしてブルーアーマーが体重を担ぎ上げてそのまま F5。タクターが使うと元気爆発という技らしいですね。なるほど、元気爆発という技ですか。さあ、顔面から落としていった。さあ、ここで大地が捕まった。もうここで決めるのか。さあ、試合が15分を経過して、さあ、そしてここでものすごいまた美味しいところにですね。エッちゃんが美味しいところに。さあ、エッちゃんがこのままコーナーに大地を担ぎ上げて、危ないぞ、雨が降ってるぞ、危険だぞ。さあ、このままコーナーからエッちゃん得意のなだれ式ブレインバスター。いやー、今日の最高時間が長いですね。さあ、ここで大地がなぜかフォール。これ、エッちゃん自分でフォール打ったらよかったんじゃないですか。いや、権利持ってるのはね、山田なんですよ、多分。そういうことなんですか。そういうことにしましょう。してしまうんでね、我々も分からなくなってきましたね。さあ、大地は完全に頭に血が上っている。さあ、気合流拳のブレインバスターで大地はフラフラ。決めるなら今しかない。元気が決めるなら今しかない。さあ、元気が何かを狙っています。ライパチが出てきた。なぜかライパチどこから出てきた。いや、タイミングがね、素晴らしいですね。さあ、ここで元気が捕まった。さあ、そしてコーナーへ、そしてトールがインスだ。そしてライパチが元気がなくなったか。もう完全に元気の元気がなくなって、さあ、そしてそのままブロックパス。さあ、そしてトールがなぜかレフェリー一緒に動く。じゃあピングのエルボー、そしてカウントが入るけれども拓也がカット。もうそろそろ終わってほしい。だからさっきハットがね、半笑いでしたよ。一緒に動いてましたからね。さあ、ここで元気、お前がトールのシャイニングウィザード。マスコミが入りました。これは決まったか。おっと、カウント 2.967583。 もう完全に決まったと思いましたよ。さあ、エッちゃん、お前ゴールするならお前が応援する。お前が今勝手に入りましたよね。さあ、決まった。18分15秒、シャイニングウィザードにタイム止めによりまして、第1位トールライパチイソグ組の勝利であります。いやー、激しい試合でしたね。18分のロングマッチ、明らかに気合い流拳エッちゃん、もうね、ブルーアーマー拓也がですね、ちょっとある意味元気を見殺しにした感は否めないですね。見下ろすと言いますかね、本当にね、視力が足りなかったとしか言いようがないんですね。そうですね。さあ、でも元気君よく頑張り
りました。さあこの両ベテラン気合い入れるという拓也の組んで元気よく頑張りましたが、さあ実力そしてチームワークはポールラインパチスメ第一の方が一枚上。